皆様こんばんは。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。メルモシンクタンクチャンネルを初めてご覧になる方はチャンネル登録と高評価いいねをしていただけると嬉しいです。名前は天然メルモと言います。普段は週刊誌の取材レポーターをしています。あとそれとですね、最近ポートレート撮影してきたんですけど、撮影の風景を近々サブチャンネル、ミニシンクタンクでアップしたいと思います。でもう一つ、このスタジオの、撮影ネタバラシに興味がありますか？興味ある方はコメントでお知らせください。こちらもサブチャンネルでアップしていきます。さて本題に入りたいと思います。なぜ性風俗を取り上げるのか。学校の教科書にはない。テレビのニュースにもない。光の当たらない歴史を残り80年配信していこうと思います。今回は1934年、昭和9年です。まずはセックス産業からです。1月3日名古屋中村遊郭の正月三が日の灯籠客は 27,624 人で、前年より 2,384 人増。将棋一人で37人の男性を相手にした例も。1月31日熊本市の女給は326人、郊外を含む社区から転職した者44人、芸将棋からの転職が9人、給料は最高19円、最低3円、1ヶ月のチップは最高で25円、最低1円。3月、この頃現れたカフェの広告から、ご縁で最後の欲望まで一切解決します、60歳以上の方に限り嫁貸し足し、以上旭川、本カフェ独自絶対的タッチサービス、毎週土曜日親類縁物生娘たちを集めてママごと会、以上大阪、インテリ女給募集、メガネをかけたるは最もよし、東京。3月、長崎の丸山遊郭が廃止され、貸席料理屋に転向。4月1日、長崎県の交渉廃止に合わせて、廃棄の月見遊郭が廃棄楽園と解消、将棋を演技と称する。4月、円宿ホテル、現在のラブホテルの新聞広告、理想郷、若返り、ホルモン風呂1泊80銭、鏡風呂、早朝より入浴、二人連れ歓迎、水晶風呂、気分は言葉じゃ言えません、ぜひ二人連れで。5月12日、福岡市で男色遊戯の秘密結社が摘発される。会員は九州全域で約300人、それぞれカルメンおゆき、高橋おでんなどの源氏名を持ち、女装した会員が芸者役となり、先行代を取って他の会員を遊ばせる仕組み。7月16日、
熊本日本義勇閣の将棋が自転車で佐賀氏の実家に逃げ帰る。熊本南署の刑事が逮捕に赴いたが、絶対に帰らぬ、借金は何としても返すと自由廃業を主張。10月、アメリカのアジア艦隊が横浜に入港。外国人相手の茶部屋には10日間で10万円以上の金が落ちる。11月、福岡県の調べで1月から11月に芸者見習いとして福岡市内に売られてきた少女大多数が12歳から13歳は400人余り、平戸、島原など長崎県出身者が6割、福岡県内2割。12月、オランダ人の YC ホックスが東京吉原遊郭の長者楼に上がり、その夜相方を務めた将棋の16夜21歳を2000円で見受け、解放。5円のチップをやろうとしたら、遠い外国から来た人に無駄な金は使わせたくないという彼女の言葉に感動したもの。その後、屋台のおでん屋などを開いたが、周辺のやっかみや実家の困窮などで閉店。12月、上海の風俗関係の女性は、芸妓166人、尺婦173人、女給431人、ダンサー144人。この年の出来事、東北北海道で区画で売られた娘たちの数と値段、女中子守19244、女工7260人、尺婦5952人、将棋4521人、女中3271人、芸者2196人、合計52442人、女中女工76円、尺婦491円、将棋1011円、女給83円、芸妓702円。値段は秋田県の場合。次、東京の連れ込み旅館は2人休憩1円以上、1泊2円以上。この頃の出来事、待合での売春は非合法だが黙認するという売淫対策が取られる。次、福岡県戸畑、現在の北九州市の三島料理屋で、尺婦を逆さずりにして水攻めにしていたことが発覚。大牟田でも水攻め事件が発覚。次、性犯罪事件。1月27日、同性愛の女性2人、20歳と21歳が、伊豆大島から東京に向かう菊丸の船上から東京湾に飛び込んで心中。2人は千葉市に住み、同じ勤め先で知り合って、同性愛に陥った。大島の三原山で心中しようと島に渡ったが、警官に不審がられて親に引き取られた。しかし別れたくないとして心中したもので、船上には12通の遺書が残されていた。2月15日、貴族院議員で公爵の蜂須賀正氏32歳の
乱交問題で、同公爵ほか一門が協議、悪友や上流階級の女たちとの交際を一切断つため、外遊することで話し合いが成立。3月、長崎県三重村で徴兵検査の際、舌の先が 1.5 センチほど切断されている男が発見される。1ヶ月ほど前、恋人と接吻の最中、恋人の母親がいきなり襖を開けたため、びっくりした女性が噛み切って飲んだものと判明。4月6日、岡山市で処女千人斬りを思い立ち、13歳から18歳の少女約30人を犯していた男31歳が逮捕される。男は市内でも一流の資産家で、商人42歳を少女の取り持ち役として月60円で雇っていたが、少女たちには2円から5円くらいしか渡していなかった。5月23日、大阪で夫婦44歳と35歳、女中20歳、小生年齢不詳の4人が乱交を行っていたことが発覚。女中が妊娠し、堕胎に失敗して死亡したことから分かったもの。6月14日、東京で男性の左手首と右手首、さらに近くで左足首が発見され、以後男女2人分の細切れ死体が次々に発見される。被害者は渋谷区の丸若義平61歳と内縁の妻56歳で、2人とも他人になりすまし、数人と結婚を繰り返していたことが判明。調べの結果、曲がり人の小林利平26歳が金目当てに殺害、細切れにしてクズや2人に捨てさせたもの、人間細切れ事件。9月13日、公園や円卓の中で睡眠薬を飲んで昏睡したように見せかけ、その気に乗じて男性がいたずらしようとすると、パッと目を開けて金をゆすり取っていた女18歳が東京上野署に逮捕される。このエロ戦術の考案者として上野、浅草の名物の一人に挙げられていた。円卓は市内料金が1円均一のタクシー。大正末期に大阪と東京に現れ、後にはさらに安くなった。12月6日、岐阜市で深夜、ナイフや出刃包丁で27人の女性に切りつけていた中学生1年生14歳が逮捕される。小学校6年の2月に初めて犯罪を犯して以来、女を襲わないと眠れなくなったと自供。12月12日、アメリカ・ニューヨークで6年前に10歳の少女を誘拐、殺害したアルバート・フィッシュ64歳が逮捕される。彼は少女を殺害して後頭部を切り落とし、死体を切断、肉をローストして食べたという。
24年間に十数人の子供を殺していたほか、断食、サディズム、排泄物を食べることなど、あらゆる変態行為を行い、精神鑑定では多形性盗作者とされた。後に死刑。12月31日、静岡県熱海市の錦ヶ浦海岸の自殺・心中者は88人、未遂372人という。次、性の文化・科学。1月、内務省が性器具の陳列販売および看板広告の取り締まりの強化。それによると、性という文字は絶対に許さない。衛生器具、衛生材料といった文句も性に関することで使用してはならない。また、ハートの形をピンク色に塗って出すこともダメなどというもの。1月、コンドームメーカーの岡本研究ゴムが設立される。後の岡本。次、2月17日、千葉県の女教員による実業補習研究会が体育向上のためがっちり太った娘を美人表彰すると決定。次、3月1日、アメリカの本格的なレビュー団マーカース賞が来日。東京日劇で開演。警視庁の検閲で肉体美を誇る踊り子たちの胸やへそは隠されたが、好評で4月15日まで続演。3月5日、東京吉原遊郭が全将棋2702人の健康調査を実施。640人が潜伏梅毒と判明。潜伏梅毒とは、感染しているのに全く症状が出ていない時期の梅毒。感染後3週間ぐらいまでが多い。3月29日、徳島県上文上山村の尋常高等小学校の訓導27歳や医者など8人が堕胎罪で起訴される。調べによると、同校では高36をはじめ教員15人が前年秋以来同じ村の嫡婦20歳と関係していたが、嫡婦が妊娠したため職員会議を開いて堕胎させることを決め、金200円を出し合って医者に堕胎させたもの。次、4月14日、日本薬学会で赤井佐一郎岡山医大薬局長が昔から強制薬と知られるイカリソウの主成分はフラボン配糖体と発表というもの。5月、大阪大気電車、現在の近鉄がセックスコレクターとして知られるつくも、豊勝に移植して、大阪、京都、奈良、三重、4府県の性的奇襲や性的年中行事など性の郷土史を出版。8月1日、出版法が改正され、エロレコードの取り締まりが始まる。この年、14枚が発禁になったが、うち6枚が漫談、新婚箱根の一夜、
ドドイツ、ナンセンスの、ナンセンス大森の一夜など、漫談家、柳谷幹松が吹き込んだものというもの。次、8月、東京を中心に素人娘のヌード写真が出回る。警察は写真の背景から鎌倉海岸で写されたものと推定。取り調べ中、同海岸海水浴場の婦人更衣室にドイツ製の高級カメラを据え付け、盗み撮りしていた2人の若者、ともに22歳を逮捕。次、9月23日、名古屋市の想定検査で、5673人中、同定は1割と判明。都心部の同定はゼロ。下流病・性病の感染者は 1.8%。 この頃の出来事、レコードの検閲が厳しくなり、廃禁や改正が続出。湖畔の宿は一人で山の湖に行ってラブレターを焼いたり、ランプを引き寄せ手紙を書いたり破ったりする弱い女性ではいかんで発禁。きらめく星座は陸軍の象徴である星を流行化に取り入れるのがけしからん。女に対して思い込んだら命がけはいかんと解釈を命じられた。次、渡辺浜子の「忘れちゃいやよ」の「いやんよ」というくだりが娼婦の狂態を眼前に見るがごとき官能的過小だという理由で発売禁止に。発売は4月、発禁は流行した後。次、検閲でカットされた映画の場面は全部で2万メートル。そのうちキス場面2500メートル、貫通場面1284メートル、その他のいかがわしい場面が3003メートル。次、初代大江道子、藤陽子ら女剣劇が浅草に進出。次、アメリカ映画制作者及び配給者協会 MPPDA により性描写をチェックするヘイズオフィスが設立される。実施された禁止事項は、女性の胸部の露出、慣習に外れたキスなど。次、イギリス発のヌード本、女体の美が刊行される。以後、ヌード写真の出版が流行。次、美術雑誌ミノトールにマン・レイの写真、ベールをつけたエロティック掲載され、わいせつすぎるとして物議を醸す。次、発禁図書削除を含むマリー・ストープス、寛訳結婚愛、レイモン・ラディゲ魔に疲れて、ジェームス・ジョイス・ユリシーズ、エリッヒ・ボマー劇場の嵐、寛訳モル性欲科学台形上巻、林壺新女性刊など。次、発禁の雑誌
聖評判、南風、新聞連合、引用、桃色往来、北海道の経済更新所月報、大阪の歓楽街評論、福岡の雑誌、早空など。次、発起の地方紙、岐阜の河原版、局舎主日新聞、大阪の道楽新聞、福岡の霊石新聞など。次、性の規制、社会一般。1月19日、エチオピア皇太子妃候補に、黒田博士、子爵次女、雅子が決定。後にイタリアの反対で破談。世紀の破教事件と呼ばれる。次、2月。この頃、三菱が身売り防止資金を挙収、それをもとに東京中央職業紹介所が草口の娘救出に乗り出す。4月4日、東京芝の東京病院で結核で再起の期を迎えた女性27歳が1年前に見初めたデパート店員28歳に土地3000坪、現金2万円などを全部やると言い、弁護士、医師などが立ち会いで入府式が行われる。女性は9日に死亡。4月20日、フィリピンの医師が交渉制度の参考に、吉原遊郭の成八幡楼や吉原病院を視察。以後、1935年にかけ、ビルマ国際連盟、中国、厚生省、満州国、ドイツなどから吉原遊郭視察団が相次ぐ。4月、1931年に設立した中華ソビエト共和国で婚姻法が公布される。ただし10月に消滅。5月2日、出雲大社の千家男爵の娘、房子21歳が東京お茶の水の花嫁学校に入学。次、5月11日、大阪西区の人妻二十歳が、夫47歳は自分の実母や嫁とも肉体関係を持っているとして大阪地裁に離婚裁判を起こす。夫は1928年に死亡した父の友人で、父の死後16歳の彼女を引き取って関係。2年後長女を出産した。ところがその後、本妻と二児がいる上、母や姉とも関係を分かっていることが分かったため、離婚を求めたもの。5月14日、海外移住者向けの花嫁学校が設立される。アメリカの排日機運の原因として、日本婦人が街頭で子供に乳房を含ませることが挙げられたため、海外移住にふさわしい教養を身につけさせようというもの。次、5月27日、チェコスロバキアの男性40歳から外務省へ日本女性を嫁に世話してほしいとの依頼が舞い込む。30歳で生前良なる女性を求むと、この年にはアメリカ、ギリシャ、スーダンからも同じ依頼があった。アメリカの男性は人気女優伏見直江を名指しでプロポーズ。8月29日、松田元人、文章。パパ、ママという呼び方は日本古来の行動に反すると非難。パパママ非論争が起こる。10月10日、青森県下の婦難離村総数は
7083人で、この1年半で2129人、ほとんどが売られたもの。一人の離村者も出していない村が2つ村あるが、これは裕福なせいではなく、男たちが北海道やカムチャッカの領場に出稼ぎに行き、女性が農作業や炭焼きなどに従事しているため。10月夫から下流病を移され、膝関節から下の片足を切断した妻が5000円の慰謝料を求めて熊本地裁に提訴。11月愛国婦人会、婦人共風会、仏教女子青年会が災害で婦女子を売られるのを助けるため救済運動へ乗り出す。12月愛媛県宇和島のエロ寺として知られる凸凹寺、久保森丸住職で女千人斬りを達成した会社重役63歳の祝宴が行われる。14歳の時、28歳の未亡人と関係したのが始まりで、50年かけて達成したもので、老いも若きも美しきも醜いものも手の届いた女性は全てこなさないと、1000という数字には達しないというのが本人の弁。この頃の出来事、婦人運動家、流行作家などで自分がレズであることを隠そうとしない女性が増える。少年のように丸上げた頭に背広にズボンというスタイルが、ボーイッシュボブとかイートンクロップと呼ばれる。いかがでしたか？何か興味ある記事などありましたか？もしあれば調べていただけたら嬉しいです。私も知らないことや漏れてることなどあるかと思うので、コメント欄に書いていただけたら皆様の情報になると思います。よろしくお願いします。こんな感じでね、こう膨大な歴史を残り80年、配信していこうと思います。最後に、このチャンネルのサブチャンネル、こちらはミニ動画もありますので、よかったらチャンネル登録していただき、高評価もしていただいたら嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございました。また次回、楽しみで、皆様に